台風被害に遭ったらこれだけやって、この動画を作っている時、まさに台風が日本に上陸しています。2026年6月3日、台風6号チャンミーが和歌山県に上陸。6月上旬の上陸は観測史上4番目に早い記録です。ところで、どこか自分の家は大丈夫だろうと思っていませんか？実は河川の氾濫による浸水が想定されるエリアに、日本全国で約2600万人が住んでいます。全人口のおよそ2割です。しかもその人口はここ20年間で増え続けています。日本全体の人口は減っているのに、リスクのある場所に住む人は増えているんです。東京だけで浸水想定エリアの人口は約415万人、都民の3割近くです。つまり3人に1人は他人事ではない可能性がある。今日はその台風の被害額を見た後で、知らないと損する制度の話をします。この動画を見ればどんな被害があって、もし被害に遭ったらどうすればいいかがわかります。まず台風の被害額をざっくり把握しておきましょう。2019年、台風19号、北陸新幹線の車両基地が水没したあの台風です。神奈川県箱根では4日間の雨量が1000ミリを超えました。平年の9月1月分の3倍以上が4日間で降ったんです。長野では千曲川の堤防が決壊。長野市内だけで東京ドームに100個分の面積が浸水しました。その濁流の中に北陸新幹線の車両基地もありました。120両の新幹線が水没したんです。死者は88人。ピンとこない数字かもしれませんが、あれだけ騒いだ熊による死者は年間で13人でした。比較すると規模の大きさがわかります。なお、このうち7割以上が洪水など水関連の犠牲者でした。さらに犠牲者の半数以上が車で移動中に水に飲まれています。避難しようとして車に乗った。まだ大丈夫と思っているうちに周りの水位が上がっていった。乗用車は水深わずか30センチで浸水が始まります。気づいた時には水圧でドアが開かない。窓を破るしかないのですが、素手でそんなことできる人は少数派です。そのまま車内で溺れた人が全国で続出したんです。避難しようとした時にはもう間に合わなかった。そういうケースが圧倒的に多かったんです。140カ所以上で堤防が決壊し、関東東北を中心に広域が浸水しました。被害総額は約2兆円超。ゴルフ練習場の鉄柱が民家に倒れたニュースを覚えている人もいるのではないでしょうか。これはその直前の台風15号で、同じ年に千葉を2度も台風が直撃した年でもあります。これだけでも十分な損害ですが、歴史的にはもっと甚大なダメージを与えた台風があります。1959年、伊勢湾台風です。台風が上陸した夜、名古屋市南部では突然道路が川になりました。名古屋港の貯木場から20万トンもの巨大な丸太が流れ出し、直径1メートル、重さ7トンの木材が住宅街を破壊していったんです。名古屋市南区ではおよそ1500人の犠牲者の大部分が流木によると推定されてい、住民の多くは自分が危険な低地に住んでいることすら知りませんでした。当時は避難勧告もなく、停電でラジオも聞けず、気づいた時にはすでに水の中にいました。死者行方不明者は5000人超。明治以降、台風で亡くなった人の数としてこれが日本最多の記録です。当時の被害総額は5000億円超。物価の違いがありますから、今の価値に換算するとおよそ5兆円規模になると言われています。2兆円の台風19号の2倍以上です。世界ではもっと規模の大きなものもあります。2005年、アメリカを襲ったハリケーンカトリーナ。被災地のアメリカニューオーリンズは海抜マイナス2メートル、海より低い場所に50万人近くが暮らしていた町です。ハリケーンが来た時、車を持たない貧困層は逃げられませんでした。堤防が決壊し、町の8割が水没。1ヶ月にわたって水が引かず、住民は屋根の上で助けを待ち続けました。死者は1800人超。避難命令を受けた老人ホームの職員が真っ先に逃げ出したために、自力で避難できなかった高齢者が多数含まれている。刑務所では監視不在のまま、受刑者600人以上が水や食料も与えられず4日間放置され、517人が行方不明になった。最終的に約120万人が避難を余儀なくされ、被災後1年で人口は 55% も減りました。帰ってこられた人の方が少なかったんです。被害総額は約23兆円。台風19号の約10倍です。さて、これだけの損害が出た時、もうしょうがないと泣き寝入りするしかないのでしょうか。違います。
取り戻す方法はもちろんあります。3つご紹介します。1つ目は保険です。火災保険は実は台風による風災水災もカバーできます。ただし水災は特約扱いでつけていない人も多い。自分の保険証券を台風シーズン前に必ず確認してください。入ってたつもりが入ってなかったはよくある話です。2つ目は税金です。ここは少し詳しく解説します。台風で自宅や家財が被害を受けた場合、使える税制は大きく2つあります。雑損控除と災害減免法です。まず雑損控除から説明します。雑損控除は台風洪水土砂崩れなどの自然災害で住宅家財通勤用の車などが損害を受けた場合に使える所得控除です。計算式はこうなります。損害額災害関連支出から保険金で補填された額を引いたものが差し引き損失額、そこからさらに総所得金額の 10% を引いた金額が控除されます。例えば年収600万円、所得が400万円の方が台風で200万円の損害を受けて保険金が50万円出た場合、差し引き損失額は150万円。そこから所得400万円の 10%、40万円を引くと、110万円が控除対象になります。この110万円が所得から引かれることで、課税所得が減り、結果として数十万円単位の税金が戻ってくる可能性があります。さらに重要なのが、この雑損控除は最大3年間繰り越せること。被害が大きすぎて1年で控除しきれない場合も、翌年翌々年の確定申告に持ち越すことができます。次に、災害減免法です。こちらは所得控除ではなく、税額そのものを直接減らす制度です。使える条件は2つ。その年の所得が1000万円以下であること。そして、住宅か家財の損害額が時価の2分の1以上であること。この条件を満たすと、所得に応じてこれだけの軽減が受けられます。所得後100万円以下の方は、その年の所得税が全額免除。所得後100万750万円の方は、所得税が半額に。所得750万1000万円の方は、所得税が4分の1に。ただし、この恩恵は被災した年の1年限り、翌年以降への繰り越しはできません。では、どちらを選べばいいのか。一般的な傾向として、損害額が大きく所得を超えるような場合は、3年繰り越せる雑損控除が有利。所得が500万円以下で損害が比較的軽微なら、税額がゼロになる災害減免法が有利なケースもあります。ただし、これは必ず両方を計算して比較してください。税理士の腕の見せ所は、まさにここです。そして、忘れがちなのが住民税にも雑損控除が使えること。所得税で災害減免法を選んだ場合でも、住民税には別途、雑損控除の申告ができます。所得税と住民税で異なる制度を使い分けることで、節税効果を最大化できる場合があります。さらに、事業をされている方には純損失の繰越控除もあります。台風で事業が赤字になった場合、その損失を翌年以降3年間にわたって繰り越せます。青色申告者は前年に繰り戻すことも可能です。そして、被災した不動産には固定資産税の減免も申請できます。損害の程度に応じて、その年度の固定資産税や都市計画税が減額または免除される制度が多くの自治体にあります。こちらは市区町村によって要件が異なるため、必ず被災後、早めに窓口で確認してください。3つ目は、補助金給付金です。生活再建のために受け取る給付金は、原則として非課税です。ただし、事業用途で受け取った補助金は課税対象になることがあります。もらったお金が課税か非課税かを、きちんと確認することが大切です。最後に、一番大事なことをお伝えします。保険の請求も、税の控除も、補助金の申請も、すべてのスタートラインは罹災証明書です。これは市区町村が発行する、被害を公式に証明する書類です。台風で被害を受けたら、まず市区町村窓口に罹災証明書を申請してください。この1枚がないと、何も始まりません。台風は、来てから慌てても遅い。制度を知っておくことが最大の備えです。今日の動画が参考になった方はチャンネル登録をお願いします。